見つけた。へえ、シバくんってロボットにまでモテるんだ。お兄様にお人形遊びのご趣味がおありとは存じませんでした。もしもし。ああ、俺だけど、この前借りてた本返すのは明日以降でもいいか？構わない。早く極楽温泉に行くぞ。おお、引っ張らせ。まあ、折り紙、まただ。これは陶器びっくりです。まさかイジリの魔王は陶器まで目掛けにしようとするとは。まあ新田さんは本当にラッキースケベの達人でしたから。そこのワカメさんや。何ですかもやしさん。仕方ないですけど支えにしておいてやりますよ。おてこするかよ。ほら、そっちに天道さん。ちゃんと気づいてますよ。こんにちはです、天道さん。こんにちは。神と、私は早くパフェが食べたいです。ああ、今日は何でも頼んでくれ。嬉しいです、神と。皆さん、もう片方の手はまだ空いてますよ。手なんて、子供じゃないんですのよ。そうですか。では先着順で私が。そんな困るよ。そこまでですわ。あ、神妙になさって諦めなさいよ。危ない。離れなさいよ。君、委員長なんだろう。俺はどうすれば。何やってんのよ、あんたたち。バサラ、久しぶり。いい加減に離れなさいよ。いきなり抱きつくなんておかしいんじゃないの、あんた。別に、私とバサラはこれが普通。は？ちょっとバサラ、どういうことよ。ナルセさんには関係ない。関係あるわよ。私、こいつと一緒に暮らしてるんだから。え、だから仕方ないな。シドウさん、あのグラグラ。あ、ああ、床屋さんだよ。じゃああれは？おお、あれはだな。神とは約束しました。今日は好きなだけ頼んでもいいと約束しました。わかった、約束だもんな。神と、私は神とと契約して幸せです。エストは大げさだな。エストに甘い。みんな、うん、いや、イヒコ、シャルロットさん、これはどういうことですの。まさか抜け駆けしてデート。いや、そういうわけでは。そうだぞ、そんなわけないだろ。それにあんまり怒ると小じわが増えるって聞いたぞ。せっかく旅行来たんだし楽しもうぜ。嬉しい。ああ、
無論だ。アリンちゃん大丈夫だよ。ん？ユイは愛人でいいのだ。なら OK ね。OK なのか。ほら呼びなさいよナオフミ。呼び捨て。わかったよ第二王女。もう。メルティ、これでいいか。もう一回、もう一回名前呼んで。メルティ。絶対に守りなさいよ。ありがとう。どうした？いえ、何でもありません。シド、緊急事態よ。な、何が？どっか。シド、今何をしていた？何って、あれだけ心配させておいて女とイチャコラしているとは何事か。同居人は気づかなかったみたいだけど。同居人？平気ってどういう意味？え、同居人ですか？じゃなくて地震。え、ああ、うちひどかったんですよ。学校から帰ってきたら本とか CD とか全部落っこっちゃってて。え、そんなに地震大きくなかったけど。ところで魔王さん。え、はい。先ほどその同居人がどうとか。ああ、それってあの彼女的なその何かだったりですかね。ああ、昔からの部下じゃなくて男友達と貧乏生活してるの。そうなんですか。ああ、よかった。何が？次の戦いはどうしても負けられませんので。なーい。カンザスさん見なかったか？あんたあっち行きなさいよ。そうですわ、通報しますわよ。はっ、何怒ってんだあいつら。どいてもらえるかな織村くん。な、あ、ああ。そうか、大会前だからみんなナーバスになってるのか。でしたら一緒に探しに行きましょうか。今頃妹さんも探されているんじゃないかしら。それは光栄ですけど。別に急ぐ予定もないし仕方ないか。ケータ。いえ、行くのは私だけで大丈夫です。え？天野くんも一緒に、可愛い妹さんを探す必要はないです。先にアーケードゲームのフロアで待っていてください。待機命令了解いたしました！長官！あ、でも一応保健室で見てもらった方がいいですわね。よければ私がご一緒に。無用だ！ISを装備していて、怪我などするわけがないだろ。あら、しのののさん。他人を気遣うのは当然のことでしたよ。お前が言うか、この猫かぶりめ。鬼の皮をかぶっているよりはマシですわ。この二人、なんでこんなに仲が悪いんだ。